こんにちは。生粋なけだ市民のももこです。今日はこちらさつき山動物園に来ています。今回はですね、子育てママ必見、絶対外さない子ども満足度優先スポットというテーマで、このさつき山動物園を紹介していきたいと思います。では早速行ってみましょうか。まず1つ目の子ども満足ポイントは、動物に餌をねあげることができるというところなんですけれども、このさつき山動物園ではワラビー、エミュー、アルパカ、羊におやつをあげることができます。羊とアルパカは手のひらであげれて、ワラビーとエミューにはポーンって投げてねおやつをあげることができます。でこの自販機のすぐそばに早速アルパカがいるんですよね。もうこんなに近づくことができるので、餌やりもおやつやりか、すごい簡単ですよね。こっち向いてくれないかな。なんか食べてますけど。2つ目の子ども満足ポイントはこちら、ふれあい広場です。今日もね、ああやって結構たくさんの親子の方たちがふれあい広場で動物とのね、小さい動物さんとのふれあいを楽しまれています。そしたらね、ちょっとこのふれあい広場入ってみたいと思います。早速もうそこに多分うさぎちゃんがいるんだよね。正面にもうさぎちゃんいるし、こんな感じでうさぎさんはもう本当になんか放し飼いみたいな感じでぴょこぴょことうろうろしています。で鶏さんはちょっとこう柵の中にいてて、お家の中にもうさぎちゃんがいますね。モルモットもこのなんかちょっとお部屋の中にねいてます。モルモットは抱っこできないのね。寒いやね、きっとね。うさぎとねモルモットには餌があげれるみたいなので、ちょっとやってみようかな。草いる人、草いる人、彼女に食べるかな。どうぞどうぞどうぞ。食べてくれへん。じゃあちょっとこのサタン食べてくれるかな。どうぞ。食べた。すごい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 スピードでもぐもぐしてはる。かわいい。後にもやってみようかな。食べてくれるかな。どうぞ。食べた食べた。一生懸命食べてますね。かわいい。こんな感じでね、ちっちゃな動物に触ったり餌をあげたりすることができます。では最後にこのさつき山動物園のね子ども満足ポイントをおさらいしておきましょう。1つ目、動物に餌やりができる。2つ目、ウサギやモルモットなどの小さな動物と触れ合うことができる。きっとお子さんに大満足してもらえるこのさつき山動物園、入場自体は無料なのでね、もうリピート決定ですね。開園時間は朝9時15分から夕方4時45分まで、毎週火曜日がお休みです。ということで今回は子育てママ必見、
絶対外さない子ども満足度優先スポットというテーマでさつき山動物園を紹介しました。では生粋の池田市民のももこでした。ほなねー。